勝利の一撃を狙うか。タイガーショットだ。一筋の閃光がかける。キーパーごと押し込んだ。信頼してくれるみんなのために極めるか。それもらったぜ。振り切った。体ごとぶつかっていった。タイガーショットは一直線のシュート。ならば正面から打ち返せるか。もうこないや。ドライブシュートだ。なに。なんと。松木君、このボールをコントロール。そうだよ。グルタ君、それをマーク。松木君、素早く横にかわす。それよし。横をすり抜けた。敵陣へ攻め込む。そうだ。もうこれがタイガーショットだ。森崎君、ボールはまだ生きている。シュートを放った。パントキック、どこまで運べるか。素早くつなぎます。それダイレクトでパス。それ岩見くん、横にかわして突破。翼くん、これは南米サンドリブルだ。それだ。ボールは友達、渡しません。翼くん、シュートを放った。こぼれ球を取りした。キスギくん、このスライディングが決まった。長野くん、クロスに合わせに行く。パントキック、どこまで運べるか。翼、沢田君、ボールを奪った。小池君、激しいタックル。小池君、素早く横にかわす。ここからチャンスを作れるか。石崎君、このスライディングが決まった。素早く横にかわす。スライディングで取れた。あ大丈夫か翼。倒れて止まるか。翼。さあ、行こう、みんな。な、翼の闘志に負けるな。ああ、行くぞ。俺たちの夢に向かって。カットします。ここで止めた。翼。小池君、このスライディングが決まった。そんなパスが決まった。それ高杉君、パスを出します。それかわして振り切った。時計はすでに後半の15分を過ぎています。激闘の決着まで残すところわずか。サントキック、どこまで運べるか。翼君、このスライディングが決まった。センターラインの上で攻め込む。これは南米シュートだ。ボールは友達、行くぞ。渡しません。一発のシュートを放った。若島津君、ボールはまだ生きている。パスを回す。かわして振り切った。スライディングで止めた。翼君、ボールは友達、渡しません。これは南米式のドリブルだ。翼君、ボールは友達、渡しません。渾身のシュート。若島津君、このシュートに反応している。このゴールでついに逆転。俺たちの闘志を見たか。それこれだ。なんだと。それ長いパスが通った。ここはパスを出した。小田君、
ロングパスだ。ヒューガ君、ゴールをカットします。高杉君、ここは抜かせません。翼南葛、ここは全力のプレーで勝利を掴み取りに来た。沢田君、素早く横にかわす。シルドインスライディング、パスを出します。ドリブルと見せかけてパス。ルーサ君、ここで止めた。ヨラ君、このスライディングが決まった。パスを回す。翼君、ボールは友達渡しません。これは南米式のドリブルだ。翼君、ボール前に持ち込んだ。これは反応しているぞ。ゴール隅に突き刺さった。俺たちの闘志を見たか。中学生サッカー大会 V3 を達成。東方3度目の挑戦も三度南葛の厚い壁に跳ね返されました。チャンス、俺にタイガーショットをぶつけずにそのまま南葛ゴールに打ち込んでいれば東方が優勝していたはずだよ。翼、俺に打ってくれたおかげで俺はここまで悔いなく戦い抜くことができたんだ。翼、確かにそうだな。チームの勝利の前にやはり俺はお前との勝負を選んでしまった。やっぱり俺は東方キャプテン失格だ。キャプテン、できればベストの状態のお前とやりたかったよ。ごめん日向君、
早くブラジルへ行っちまえ。お前が日本にいて俺の目の前でうろちょろしやがるから、俺はお前を、お前だけを目指しちまうんだ。ヒューガ君、これでひとまず俺たちの戦いも終わりだな。翼、どうして俺がお前に及ばなかったのか今日分かった気がするさ。お前がブラジルに行ってプロになるという大きな目標を持ってサッカーを楽しんでいるのに、俺はただお前に勝ちたくて、ただ大空翼の後ろ姿だけを追いかけてしまっていたんだ。もし俺が翼でもなく、もっと大きな目標を目指していたら、もしかして翼、おめでとう。俺も必ずもっと大きくなる。そしてその時はまた。翼、今までありがとう。え？俺たちの夢は叶った。今度は翼、お前の夢を叶える番だ。ブラジルへ行って絶対プロのサッカー選手になるよ、翼。みんなありがとう、ありがとう、みんな。翼、翼くん。マネージャー、大丈夫？翼くん。うん、大丈夫だよ。今までありがとう、マネージャー。翼くん、早く怪我を治してね。優勝旗授与。さあ今深紅の優勝旗が南葛中キャプテンの大空翼くんの手に渡りました。沸き起こる場内の声援をお聞きください。湾岸サッカーパークで戦ったみんなは共に成長し、この大会に出てきた。そしてそれからも続々と現れた好選手たち。彼らなら世界に通用するチームができる。彼らの時代がいよいよ来たんだ。翼ヒューガを中心に共に競い合った仲間たち、君たちのこれからの舞台は世界。新たな競合がひしめく世界の舞台へ、君たちは共に助け合い、羽ばたいていくんだ。